はい、今から今後の議題について話し合いたいと思います。あれ、シエルはいないのか？ああ、シエルはゲーム中毒で休むって。へえ、そうか、大変だな。ちょっとあいつの家行ってくるわ。え、マサキ？おい、シエル、ここにいるのか？あれ、マサキ、なんでうちに？もしかしてお見舞いに来てくれたの？ゲーム中毒でお見舞いになんか来ねえよ。お前何ゲーム中毒なんかで休んでるんだよ。いやー、だってゲーム中毒だし。お前ゲーム中毒が何なのか分かってんのか？病気じゃないんだぞ。ゲーム中毒で休んだら仮病と同じなんだぞ。誰だよお前は。なんでキノコが喋ってんだよ。え、何言ってんのマサキ。シゲルだよ。シゲルはそんなキノコみたいな外見じゃねえよ。っていうかキノコそのものじゃねえか。いやだからシゲルだよ。マジで？マジでシゲルなのか？一体どうしたんだよその姿は。いやだからゲーム中毒だってば。ゲーム中毒はそんな症状じゃねえよ。え、何言ってるのマサキ。近年のゲーム中毒はゲームのやりすぎでキノコになるんだよ。知らなかったのマサキ。昨日から僕ずっとキノコなんだよ。タチ悪すぎだろその病気。というわけで自分ではご飯食べられないからマサキ食べさせて。いやお前の口どこだよ。そりゃもちろん頭だよ。クリオネか。そうそう、頭からバッカルコーンが出てきてな。クリオネか。そういやさっきから気になってたんだが、こっちがシエルだよな。うん、そうだけど。じゃあこっちのキノコはなんだよ。マサキから借りてたスイッチ。うまいうまいお前、なんてことしてくれてんだよ。むわーに俺のスイッチをキノコにしてくれてんのさ。それ以前になんで無機物が病気にかかるんだよ。いや本当にごめん。でも大丈夫、3日で元に戻るから。あ、そうなの？いやそうじゃなくて、なんでゲームまでがキノコになるんだよ。ゲーム中毒だからね。これ絶対ゲーム中毒じゃねえだろ。絶対何か違う病気だろうが。だからゲーム中毒だって言ってるでしょ。あ、ちなみにこの病気くしゃみでうつっちゃうから気をつけて。へらしぼい。何その変なくしゃみ。うわ、部屋中キノコだらけになった。やったー、これしばらくキノコスパゲッティ食い放題だ。やめとけ、お腹壊すぞ。あ、やばい、もう一回くしゃみが出そうだ。ヘッポコアルタイグ、ただの悪口じゃねえか。あ、まさき、なんか、ごめん。ん？急にどうしたんだ？まさか俺もキノコになったのか？いや、なんで俺はネギになるんだよ。